見てみて見てみて、自分を対策業者によって助かっているのは高齢者だけではありません。赤ちゃんの生まれたばっかりでお水を見ると時代を読む、今客が求めているものをいち早く取り入れることで利用者が高齢者以外の若い層にも広がり、そこに頑張れてない。サービスを実施した5年前に比べ顧客数が3倍以上、年商も倍にまで増えたという。はい、エコ袋やよ。見て。高いビジネスは今時代のニーズに合わせ着実に進化しています。その後は並んで食べるのはもう時代遅れ、最先端の宅配サービスとは。さあということで、はい、いろんなビジネスありますけれども、その牛乳配達も含めて宅配ビジネス業界というのはですね、もう売上右肩上がりですけれども、